皆さん、こんにちは。この動画は2024年の年末から翌年のお正月にかけて行ってきたタイのバンコク旅行をまとめた動画です。今回は2日目の後半ということで、夕ご飯を食べにカオサン周辺に行った様子をお届けします。有名な屋台料理屋さんのマムトムヤムクンに行ったり、ものすごく賑やかなカオサン通りを歩いたり、帰りはトゥクトゥクに乗ってハラハラドキドキしたり、思いっきり楽しみました。では、今回もよろしければ最後までお付き合いください。パンダバスのツアーから帰ってきて、今度は夕ご飯を食べに行きます。賑やかでエネルギッシュな街、カオサンロードを目指します。先制プンガのボートに乗っていきます。ホテルの近くからはプラトゥーナムピアというフェリーボート乗り場が近いので、まずはそこを目指します。この辺りも活気があって、屋台があったり水槽があったり、散策しているだけでも楽しいです。川岸の両方に乗り場がありますが、それぞれ向かう方向が決まっています。基本的に船は右側通行と覚えておくと、どっち側の乗り場に行くべきか迷いにくいと思います。ボートはこんな感じ。運賃はボートに乗り込んでから係の人が席を回ってきてくれるので、その時にどこで降りたいのか話してお金を払います。そして初めてだったこともあり、スピードの速さに驚きます。渋滞もないので10分程度で到着。屋根が低くなった。どっかで見た。この先もあるんだね。ボートを降りて歩いてカオサンロードに向かいます。Google マップ上では20分程度となっていたので、ウォーキングのつもりで歩けば余裕かなと思ってました。この辺りはバンコク旧市街と言われているところ、車道がすごく広く交通量も多いです。ただし歩道はあまり広くなく、暗くなると人通りも少ないので、安心して歩ける場所ではないという印象でした。なんとか無事にカオサンロード付近に着きました。これタイム屋さん？目的のマムトムヤムクンに到着。カオサンロードの3本隣の路地になります。トムヤムクンは昨日もサボイで食べたのですが、こちらマムトムヤムクンは半屋台のお店。地元の方々も食べてる本場のトムヤムクンが味わえるのではと期待が高まります。早速ビールを注文。タイでは大瓶が普通なんでしょうか。1人1本は結構お腹いっぱいになります。料理は3品注文。こちらは空心菜とカリカリ豚の炒め物。空心菜がかなり硬くて、ちょっとイメージと違ってました。硬いところは残すのが普通なんでしょうか。お味はピリ辛で美味しいのですが、ちょっとよくわかりませんでした。こちらはムール貝。本当は赤貝を食べたかったけど売り切れでした。正直こちらのお味は普通かなと思いました。そしてこちらが絶品とルルブにも書いてあったトムヤムクン。エビはかなり大きくて味噌もたっぷり。チューチューしたくなりますが、屋台料理だということが頭をよぎり勇気が出ません。
スープはかなり濃厚で評判通り美味しいと思いました。マムトムヤムクンの後はカオ山をぶらぶらと散策。一番にぎやかなカオ山通りの前に一本隣の乱舞鳥通りに入ってみます。ゆったりしたセンスの良い曲が流れてるし、いろいろなお店のイルミネーションの明かりが柔らかくて雰囲気がとても良いおしゃれな通りです。屋台もたくさんあってお腹がいっぱいなのに何か食べたくなっちゃいました。ロティを食べたいと思います。ロティとは薄いパンケーキでクレープのようなデザートです。ああ、いいよ。おお。Thank you. 反射してる。背徳の味、全身を糖質が駆け巡ります。パンダバスのガイドさんが教えてくれたタイ語、とても美味しいはアローイマーク。でもこれはちょっと堅苦しいそうです。美味しゅうございました。アローイチンチン、これは日本語で言えばめっちゃ美味しいとなるようです。旅行中、夫婦2人でこればっかり言ってました。さらに進んでいくと、外でマッサージを受けている人がたくさんいらっしゃいました。15分待ちとのことだったので、マッサージを受けてみることにしました。外を期待してましたが、店内に通されました。クーラーが効いてたので、それはそれでよかったのかも。今日は朝から歩き回ったので、気持ちよかったです。マッサージの効果もあったのか、もう少しお酒を飲みたくて、さらに進んでいきます。こちらのお店で飲もうと思います。ちょうど席が空いてました。おつまみとしてパッタイを注文。タイに来てからまだ食べてなかったのでちょうど良かったです。いよいよカオ山通りに向かうというところで、なんだか周りが騒がしくなってきました。サイレンが鳴り響き、繁華街の騒々しさとは違った慌ただしさです。後で分かったのですが、ホテル火災があり、日本人も含め何人か亡くなったとのこと。被害に遭われた方々のご冥福をお祈りします。そしてカオ山に来たなら一度はここを見とけというカオ山通り。とにかく人がたくさん集まってきてて、どのお店も
奏かのように大音量で音楽を流してます。そして多分この店がカオさん通りを象徴するお店ですね。お腹までドスンと響く爆音の中、ノリノリで飲んだり踊ったりするパリピたち。すごい世界を垣間見ることができました。満足したのでホテルに帰ろうと思います。トゥクトゥクに乗って帰りたいのですが、稼ぎ時なのか客待ちのトゥクトゥクが見つかりません。しばらく歩いてやっと休憩中のトゥクトゥクを見つけ、価格交渉。ホテルまで相場は300バーツくらいだと思いましたが、500バーツだと言われ、なんとか400バーツで合意。こちらのトゥクトゥク、座席がちゃんとしたシートではなく、鉄板に座布団を敷いた感じ。全然体を固定できなくて、何かあったら外に放り出されそうで、スリル満点。でも、こちらのドライバーさん、割と安全運転だったので、そんなに緊張せずに乗り続けることができました。ブレーキアンプがつくんだ。緊張がほどけてくると、トゥクトゥクのすごい開放感に気づかされます。無防備のまま、車の間に放り出されたようなすごい開放感、オープンカーより圧倒的です。初めてのトゥクトゥク、スリル満点で最高でした。というわけで、無事にホテルに戻ったのでした。今日は朝からツアーに参加して、夜はカオさんまで行くというかなり内容の濃い一日でした。次回は自由行動の日ということで、事前に調べ上げた美味しそうなお店にいっぱい行きます。ルンピニー公園では野生のあの生物にも遭遇。よろしければ次回も動画をご覧いただけますと嬉しいです。